どうもヨッシーと申します。よろしくお願いします。今回なんですが、最近購入したものの紹介をしていきたいと思います。では早速見ていきましょう。まずはスマホですね。シャオミさんの Redmi Note 9S です。これはビデオカメラとして購入しました。今撮影に使っているビデオカメラが3年前くらいに買った2万5000円くらいのビデオカメラなんですけど、結構画質が悪いんですよね。前から気になっていたので新しいカメラを探してたんですよね。広角レンズで高画質であまり値段も高くないものでいろいろ探してみた結果、このシャオミさんの Redmi Note にたどり着きました。 Amazon で2万4800円でした。ちょうどいいので次の商品からこのカメラで撮影していきましょう。続いてはこちらライトルームですね。秋葉原のプレミアムステージジャンク通り店さんで購入しました。こちらはライトがついていて写真をきれいに撮りたい時に使うやつですね。非常にコンパクトでいいなと思い試しに買った感じです。価格は500円でした。電源はマイクロ USB です。モバイルバッテリーで使えるので場所を選ばず使えそうです。私はメルカリやヤフオクに出品するってことはあまりないんですけども、そういう写真を撮るときにも役立ちそうですね。ちなみにこれがライトルームで撮影した写真とそうでない写真です。ヤフオクやメルカリで出品するときはこれで撮った方がいいかもしれませんね。今後私が使うことがあるかわからないですが、大事に撮っておこうかなと思います。では次の商品を紹介していきましょう。続いてはこちら iPhone 11です。またスマホ買ってんのかよって思われるかもしれませんが、実はこれ Mac です。まあ模型って言った方が分かりやすいですね。携帯ショップなんかでサンプルでよく置いてあるやつですね。ヤフオクで1800円でした。持った感じすごいずっしりしてるんですよね。昔のスマホの Mac ってもっと中身がスカスカで軽いイメージがあったんですが、これに関しては中に重りが入っていて重さも再現されてるみたいです。購入するときに重さも気になりますもんね。ライトニングケーブルもこのようにさせます。タピオカレンズもしっかり再現されてますね。これを購入した理由なんですが、今後の動画のネタに使おうかなと思っています。準備に時間がかかるのでいつ動画にできるのかわからないんですけれども、楽しみにしていてください。では次の商品です。続いてはハードオフのジャンクで買った商品です。まずはこちら Wii リモコンですね。1個110円でした。4個だったので440円でした。以前 Wii のジャンクを150円で買ったんですが、付属品がなかったので今回リモコンを購入しました。映像ケーブルや電源ケーブルはまだ揃っていないので、動作確認はまた後日になります。カメラ越しだと分かりづらいかもしれませんが、結構汚いです。ジャンクボックスに無造作に置かれていたのでしっかり洗いたいですね。続いてはこちらプレイステーション3ソフト、ガンダムエクストリームバーサスです。これ昔ゲーセンでよくやってたんですよね。私がよく使ってたのがグフカスタムとかザクカイとか、コストの低い機体をよく使ってました。こちらも110円で購入しました。暇な時間があったら遊んでみたいと思います。今後もこういった買ったもの紹介っていう動画をやっていこうかなと思ってますので、よろしくお願いいたします。今回の動画は以上になります。チャンネル登録よろしくお願いします。ではまた。